蓼科アミューズメント水族館に来ていますよ。ワンコも一緒で楽しいな。てんちゃんとランちゃん、生まれて初めての水族館です。キョロキョロしていますね。お魚たくさんだね。餌やりコーナーがありました。鯉に餌をあげましたよ。松本山雅のガンズくん。外はめちゃくちゃ寒かった。帰りも担いで降りたよ。また見に来てくださいね。